何キロですか？10キロ。これもいらん、もう持ってて。はい。はい、パパ行っていいよ。じゃあ先行くよ。水いる？水、いいや。鍵だけ。重いよ。じゃあこれやろうか。もう全部。大丈夫ね。はい。タオルはいらん。タオルだ。はい。通ります。右側通ります。3キロ。
イトファイト。大丈夫？あと1キロです。ファイト。ファイトファイト。